ねえドレミちゃん明日の朝はさ返事ないなどうしたの寝ちゃってるわ自分からおしゃべり始めといて先に寝るか今日は大変な一日だったからしょうがないんじゃないそうだよ愛ちゃん葉月ちゃんの言う通りだよあらドレミちゃん起きてたの <laughs> 起きてたんかごめんドレミちゃん 一番おいしいのはフィレだってステーキ大辞典にも書いてあるよは何言うてんのドレミちゃんドレミちゃんや,やっぱり寝てるよい<や>ということは今のは寝言みたいね寝言かいでもすごいわドレミちゃんって本当に寝ても覚めてもステーキのことばっかり考えてるのね 偉い桃ちゃん寝ても覚めてもなんて難しい感よく覚えたのねへへへ、<laughs> ずっと使うチャンスを狙ってたのシドレミちゃんがまた何か喋り始めたわあステーキが空から降ってくるステーキが降ってるんやてすごい夢やなス,ステーキの大洪水ステーキが降りすぎて洪水になったみたいね 定キの海で溺れる。大変溺れちゃうって助けてあげないと。よっしゃ。ももちゃん、ドレミちゃん起こすんや。待って、まだ何か言ってる。うん。うん。うん。へへへ。へへへ。幸せ。なんだか本人は満足してるみたいね。ステーキの海か。聞いてるだけで胸焼けしそうやな。 トレミちゃんのことやっぱりわかんないよ <laughs> このままいい目見させてあげましょうだってトレミちゃんなかなかステーキ食べられないもんねせめて夢の中くらい松坂牛に神戸牛だあこれは飛騨牛なんか不憫になってきたな ドレミちゃん見てたら私もう眠くなってきちゃった。そろそろ寝ましょっか。そやな。ああ、でもなんかドレミちゃんの寝言が一番忘れられへん思い出になりそうや。ドレミちゃんもそうかもよ。<laughs> ドレミちゃん、明日夢の話聞かせてね。おやすみなさい。も、もう食べきれないって。ああ。